くしゃみってどのくらいの速さで飛ぶか知っていましたか？なんと時速160キロ、新幹線とほぼ同じ速さです。大谷くんもびっくりですね。しぶきは最大8メートル先まで届き、1回のくしゃみには約10万個のウイルスや細菌が含まれることがあります。教室の端から端まで届く計算です。ちなみに、くしゃみをするとき目をつぶるのは眼球が飛び出さないようにする反射ではなく、単なる神経の連動反応です。眼球は飛び出しません。ご安心ください。他の雑学も気になる方はチャンネル登録をお願いします。